北太平川は、北海道日高振興局管内を流れ、本流の猿川と合流した後に、太平洋に注ぐ一級河川である。猿川水系の支流である。上流域は、日高山無役襟も国定公園に指定されている。北海道日高振興局猿群ビラトリ町と、ニーカップ群ニーカップ町にまたがる日高山脈、最高峰のポロシリだけで源を発し、 ぬっき別川を筆頭とした多くの支流と合流した後に水系本流の猿川と合流する。水系支流といえども延長、流域面積ともに二級河川水系本流の厚間川に匹敵量がする河川規模を誇る。日本百名山のポロシリ岳登山において水量が多く箱状の非体ヒューガー上流を北電主水ダムから塗装しなければ、 ベースキャンプ地のポロシリ山荘までたどり着くことができない。増水時は逃げ場がなく、土壌に失敗し、歴史者も出ているので、土壌には最新の注意と正しい状況判断が必要となる。額平の原名は、のかびら、形像、崖。合流点から少し上がった南岸の崖に無いのかがあるので着いたな。山の沢付近に北電取水ダムが築造され、 日高電源一貫開発計画の一環として、パンケヌーシ川とチロロ川から、北イヒュー川を経由し、ニーカップ川水系奥ニーカップ発電所へ至る、導水路が掘削されている。さらに、宿主別側との合流点にあたる、メバエ地区で、室蘭開発建設部による平取ダムの建設が進められている。括弧内は流域の自治体。ありがとうございます。